Blue Lock Rivals just dropped a Nell Rin trailer. Let's see it. リーちゃんリカリリリンクリリシモンリブルーロックが俺のサッカーに食らいついてきやがった。一人じゃない。なんだよこれ。俺の可能性を縛るな。まとわりついてくんじゃねえクソイサギ。気持ち悪い。ぐちゃぐちゃにしてやる。よし。